はい、というわけでどうも皆さんこんにちは、にゃんまるです。今回はマリオカート8デラックスやっていきたいと思います。はい、というわけでここですね。どこでミスったにゃんまるさん。はい、ということでキノピオサーキットをやっていきたいと思います。ここはですね、 3DS の時からね、僕はね、ずっとねやっております。マリオカートツアーでもね結構ねやったんですよね。はい、なので、もう完璧です。完璧な、コースって言いながら11位を取っているにゃんまるさんです。はい、まあね、ここからね、だんだんね、打開していきますので、いいんじゃないでしょうか。でね、ウォーミングアップみたいなことをね、僕はね、一回もしてないです。はい、今日初めてマリオカートを立ち上げて、即プレイしております。1週間ぶりぐらいですね。はい、どんどんやっていきます。さあ、2周目ということで、アイテムがなくても、いけるのがにゃんまるさん。はい、ここで1個使っちゃおうか。ここで1個使って、どんどん前に行きます。ね、1位をね、取るのをね、ちょっと頑張りたい。1、あー、アイテム取れないのちょっときついねかな。ちょっとね、ここで行っといて、2つ取りたい。OK。完璧。で、コイン10枚にしといて、よし、あと3打、3打じゃねえ。トゲゾーが行けば勝ち。トゲゾーが行けば勝ちです。はい。来たねー、来た、にゃんまるさんの、にゃんまるさんの日が来たぞ。さあ、これ、キノコ持っといて、キノツコさん持っといて、サードコーラ俺じゃない、完璧じゃない ?1 位いける。これは、サンダーが来なければ、にゃんまるさんが勝つんだ。はい、ということで、にゃんまるさんの勝ち。さあ、1コース目から1位を取っていくにゃんまるさん、最高ということで、次のコースいきましょう。はい、ということで悪い字のピンボールやっていきます。ここもね、DS 時代の時からね、僕これ結構ね好きだったんですよね。まあ得意ってわけじゃないんですけど、ちょっとミスったな。得意ってわけじゃないんですけど、結構好きなんですよ。はい、なのでここのコースが追加された時はね、すごいねびっくりして、あのね、テンションがめちゃくちゃ上がりました。ということで頑張っていきます。ですね、なんでね僕がね急にマリオカートのね動画をねこう上げてるのかというと、とあるね実況者にね僕ハマっちゃったんですよね。はい、とあるね実況者にハマっちゃったんですよ。まあね、みんなねもう分かると思うんだけど、マリオカート実況者のね、あの神と言っても過言ではない、神なのかどうかはよく分かんないけど、神と言っても過言ではない人がねいるわけですよ、マリオカート実況者の中で。なんだこいつマジで。あー、ピンボールがマジ邪魔してくるけど、はい、でそれにね、ちょっと最近僕めっちゃハマっちゃいまして、なんかめちゃくちゃね動画見てるんですよ最近。その人の動画をね、でね、ちょっとね真似して僕も動画上げてみようかなって思いました。はい、ということで、動画を上げている次第でございます。まあね、あのマリオカートをねこうやることによって、いろいろねマリオカートのこう実力もね上がっていくわけですし、なんだろう、トーク力っていうのもねこう上がっていくと、あ、強い、アイテム強いよ。トーク力もね結構ね鍛えられるんじゃないかなと思っております。マリオカートはねこう走ってる時にねこうね、いろいろトークをねこうぶちかましていくことが大切なので、そのトーク力もね僕はね鍛えていきたいとね思っているわけですよ。サンダーどの辺で来るかな、怖いな、ちょっとこれ持っていく、スターを持っていきます、前の方に。はい、次のアイテム交換で使おうかな、ここだね、ここら辺で使いましょう。ピンボールにぶつかるのも怖いからね。あ、もうここは前まっすぐ、あ、強いよ、テレサある、サンダー回避あるよ、全然サンダー回避ある、まだいいでしょ、まだ出てないね、サンダー。次かな、どこで出るかな、あ、使っちゃった、間違えて、まあいいでしょう。3位、まあ悪くない順位、怖いなそのバナナ、じゃあやめてくれドンキー、よいしょ。さあジャンプしていきます。サンダー来ないね、ちょっと困った、いってー、怖いなと思ったんで、そら、あー、まずい、ちょっと待て、まだあります、はい、おい、何俺のアイテム勝手に横取りしてんだよ、おい、この白い餅がよ、あ、赤コロッケ、ちょっと、何してんのマジで、はちょ、なんか邪魔、どけ、はぁ、うわ、終わった、ここで
ここでサンダー振る。俺キラー持ってたんだけど。うーわ、ありえんわマジで。はい、ということでね、6500レートはね、まだ低いです。全然1万レートにも行ってないという、段階でね、僕はね実況してきます。はい、というわけで3レース目シドニーサダ、あ、噛んだ、シドニーサンシャインということで、頑張っていきましょう。ここにミラーですね。ミラーちょっと怖いな。ここ慣れてないからな。すごいんだよね、コースが。入り乱れてんだよね。で、全然、スタートダッシュ決めないけどね。うん、そしてアイテム取れないと。まあ、最初はね、全然いいんですよ、そんなもん。あー、逆半切った。逆半です。いや、ミラー慣れねえよな、本当に。本当に慣れない。でね、そのね、ハマってしまったわけですよ、そのね、有名な実況者に。ハマってしまって、それをね、こう、真似するような感じでね、マリオカート。まあね、前から最近ね、マリオカートめちゃくちゃハマってたので、まあいい機会かなと思って、動画をね、こう、投稿していこうかなと思ったわけですよ。生配信ばっか、生配信ね、ばっかりでもやっぱりいいんですけども、こう、動画のね、楽しみっていうのもね、あるわけですよ。動画の楽しみっていうのもあると、まあ、ちょっと何言ってるか分かんないんだけど、めちゃくちゃ適当なこと言ってるわ。ごめん、全然思ってもないこと言ってたわ今。よくないね本当に。はい、ということでここミラーだからね、ちょっときついかもな。1取れるかな。あ、で僕の実力はまあね、さっきレートね見ていただいて分かると思うんですけど、1万レート行ってないので、全然ね、まだね、まだまだペーペーです。ペーパードライバーです。はい、マリオカートなので甘くね見守っていただけたらなと思います。まあね、こういう風にね動画やら生配信やら通して、だんだんねうまくいって、うまくなっていく姿を、見届けてほしいなと思います。にゃんまるさんの配信は、はい、配信動画、そうですね、もろもろはそう思いますね。ということで全然アイテムが取れないし、もう良くない、もう良くない、全然良くない。クソみたいな走りしてんな本当に。ここショートカットいけんの？あ、いけんのね。シドニーシャンシャインって難しくない？シドニーシャンシャインって、難しいんだよこのコース。よいしょ、コインもないからな、コインもないから、もう終わったわ、もう終わった。コインってね結構大切なんですよこのゲーム。どっかの人が言ってたんだけど、1枚につき 1% あのスピードが上がるらしいんです、コインって。だから10枚集めることによって 10% ね、 10%、 テレサあったのに。うーわ、うーわ、最悪。クソゲーやん。クソゲー始まったわ。うーわ、マジ最悪なんだけど。え、マジ言ってる？まだなんかあるよね。まだいけるよね。まだいけるよね。ちょ、1位待って。1位一回止まろうか。1位ちょっと一回止まろうか。ちょっと良くないよ。逆半切った！逆！マジ、まあね、こういう日もある。さあ、というわけで、ニンニン道場ということでやってまいりました、こちらですね。ここもね、すごい入り乱れてっかな。大変なんだよな、ここマジで。きついのよ、ここマジで。1位取れないよ、こんなの。難しくて。すごい難しいコースだ、ここ、本当に。はい、ということでやっていきますけども、そのね、人気の、その、ハマってしまったから、その、有名な人にね、そのとある実況者さんにハマってしまったので、なんだろうな、そのやっぱ見てるとさ、なんか口癖とか、なんていうの、喋り方とかがね似てきちゃうと思うんだよ。まあ、そこはねちょっとね甘く見てほしいということはありますね。パクリーダーだなんだら多分ね言われると思うんだけど、コメント欄とかなんてて、まあ、あんまりね出さないようには しようと思ってんの。なんか、ね、オリジナリティをねやっぱ出したいから、にゃんまるさんはね、にゃんまるさんオリジナルの実況ということでやっていきたいので、すごいことになってる。すごい走りになってんだけど、まあ、ただねたまにねその人の、感じが出てしまうかもしれない。急にね俺がね大パンし始めてしまうかもしれない。その時はねほんとみんなを許してほしいなって思います。はい、好きでやってるので、はい、もうパクりたくてしょうがない。あ、なになに、それ、何が起きた。あ、全然大丈夫、だから許してほしいですね、そういう言動が出たとしても。これ論機どこだろう。で最近ねその上手い人のねやつをね結構出る見ること、機会が増えて、マリオカートのね上手い人
見ることが増えたので、なんだろうな、いろいろね学んできたわけですよ僕も。だからねだんだん上手くなってきているはず。論気がわからないこのコースは、うん、論気あるのかどうかも知らんけどね。さあ、まあ、7位ですね。微妙。実況もねあんまりねしてないんですよね僕最近、うん、全然してねえから、まあ、個人実況まあなんかみんなでやることが多くて全然できてなかったんで、やっぱりね実況者としてね、マジタイミング悪すぎないマジで。どうなってんの、なんかにゃんまるさん嫌われてるは？ありえないんだ。お前この餅が邪魔だよお前。クソ。